地球史上最大の怪物、イントゥ・ザ・ストーム。超体感型ムービーの吹き替えアフレコにあのお笑いコンビが挑む。これなんすかこれ。いや駐車場じゃないですか。アフレコ会場なんで。アフレコ会場違うでしょ。いやおかしいやん。マイクは立ってるよ。いやでもここじゃないでしょ絶対に。体感型アフレコ。体感型アフレコ。確かに。ここでやる。はいやります。スタート。俺様はリービスだ。でこいつがドンク。ドンキードンク。ほー。すげえ雲だ。ほー。いや俺たちはハンターズの。違う。俺が違う。俺が違う。俺たちの。俺が。こんなもんじゃない。風速135メートルの怪物を体感せよ。イントゥ・ザ・ストーム。この4倍はやばいっすよ。どんな映画になるんですかそれ。